どうも井上です。今回は BSS 水野プロ公式内野手型の修理前ですね、アップしていきたいと思います。プレミアムセレクションで、作っている、限定のグラブですね。こちらの方ですね、修理っていう形なんですけれども、まずですね、手の、ひらのグリス交換、いきたいっていう形なので、ちょこっとですね、違和感があるっていうので入れ替えていきたいと思います。そしてですね、ちょこっと、汚れ等もありますので、きれいに、していきたいなと思いますので、またですね、出来上がり次第アップしていきたいと思います。ではこちらは以上です。ありがとうございました。